はじめまして、産後と申します。今回は秘密のアイプリ6段 P の排出結果を星2星3含め星4紹介します。台とテンポを変えて何回かプレイしてきました。私の推しは一行寺さくらさんです。私は5段の終了前ぐらいにアイプリを初めてプレイしたので新参者でございます。ですがアイプリにドハマりしてからは毎日頭の中はアイプリのことでいっぱいです。とても幸せです。アイプリラブですね。排出結果もそろそろ終わりに近づいてきました。新玉もとても楽しみです。おためなきゃです。新グッズも予約購入したので到着が楽しみ。桜三九玉木さんで星2星3の排出結果は終了です。次は星4ご覧ください。